caps and me. We last 60 degrees, stress free. Who's now you bring me therapy? Believe me, I feel G-double-O-D like the UMC with triple flat LP. At the Unahama Story Grass. ねえ、みんな見て。この揺れてる、旗が揺れてる様子見える?そう。今日は風が吹いてるの。風が。風を待ってたの、私は。なぜかわかるかしら。そう。今日やっていくのはこちら。タコ揚げ。タコ揚げをやっていきます。それでは参りましょう。Shall we go? でね、これね、100均で買ってきたの。これね、カイトっていうのね、今。私、タコ揚げだと思ってさ、タコ揚げってさ、すっごい探してたんだけど、今、カイトっていうのね、時代を感じるわ。で、骨組みが出来上がりました。見て、いい感じじゃない?飛びそうじゃない?いいんじゃないかしら?風もいい感じだわ。じゃあ、早速。行ってらっしゃい、あんた。あんた行ってらっしゃいよ。さあ、行け。え、こういう感じなの?え、カイトってこういう感じなの?私思ってたのさ、上空にさ、ピューンってさ、安定してさ、飛ぶイメージなんだけど、なんかね、めっちゃぐるんぐるん回るんだ。あら、どうしたの?どうした?頑張れ、カイト。頑張れ、カイト。これ何なのかしらね。うまくいかないわ。でもこれが正解なんでしょうね。だってこういう風にしか回らないんだもん。これが正解よ。ただタコ揚げはタコ揚げっていうね。こう、きちんと骨がね、何本もあるやつを買わなきゃいけないんでしょうね。だってこれさ、骨一本しかないからさ、どう考えてもさ、風の抵抗に対してさ、ぐるんぐるん回っちゃうよね。そうだよね、そうだ。で、私いいこと思いついた。オートシステム。オート。私がね、タコ揚げの糸を持ってなくても、自動でさ、ぐるんぐるん回ってくれるシステムがあったらさ、いいんじゃないかしらーと思って、ちょっと、今試行錯誤中、いろいろ試してるところ。このさ、鉄の杭のところにさ、タコの糸をさ、くくりつけておけば、私が別にタコを持ってなくても、勝手にぐるんぐるん回るんじゃないかと、そう思ったわけよ。で、どうかしら?いけるかしら?なんかすぐ、へこたれて、ダメね、このカイト。いけ、来たオートシステム、オートシステム、オナハマオートシステム、オナヒトオートシステム作動、ウィーン。いいわね。なんかひとしきり遊んだら、お腹が空いたわ。今日は、外食しちゃう。銀だこ。銀だこたまーに食べたくなるよね。タコ揚げの後は銀だこよね。これ定番ね。誰の定番?じゃあ、ここら辺、拝借して。今日はね、なんだっけな、ゆずネギ味だったかな。じゃあ、ちょっといただくわ。あむむむむ。うまい!ほー、みなさん、今日も見てくれて、どうもありがとう。いかがでしたでしょうか?タコ揚げ会、会と会。やっぱりね、いいね。この港町ならではの遊び方よね。このね、風を常にね、感じることができる町。小名浜。みんなも、おいでよ!以上、小名浜ひとりなしでした!さあ、クイズの答え合わせです。私が待っているものはなんだ?恋人 29%、ラーメン 14%、風 57%。ジョージさん、カイトだから風を待っている。素晴らしい。その読み、大正解でした。次の方、ママちゃんさん、君の夢を叶えと願う、溢れ出すラルラリラ。風を待つ女、大正解です。素晴らしい句を読んでいただきましたね。ありがとう。はい、ラスト。ジョセフミさん、スルメだ。しばくぞー。嘘、どうもありがとう。